ワンちゃんは家族の一員として私たちの日常生活に喜びと愛をもたらします。しかし、ワンちゃんが突然亡くなることは飼い主さんにとって計り知れない悲しみをもたらします。この動画では、ワンちゃんの突然死の主な原因と、これを予防するための対策について解説します。ワンちゃんの健康を守り、長く幸せな生活を送るための知識を共有することで、突然死のリスクを減らすことができます。このチャンネルでは、ワンちゃんに関する大切な情報をお届けしています。少しでも興味を持っていただけたら、どこのチャンネルかわからなくなる前に、チャンネル登録をお願いいたします。その1、心臓疾患の見逃し。ワンちゃんの突然死の一因として、心臓疾患の見逃しは大きな問題です。多くの心臓疾患は、初期段階では目立った症状が現れにくく、病気が進行すると、突然の重篤な状態に至ることがあります。特に、心筋症や弁膜症などの心臓疾患は、ワンちゃんの突然死の主な原因となり得ます。心臓疾患に早期に気づくためには、定期的な健康診断が欠かせません。特に高齢のワンちゃんや心臓疾患のリスクが高い犬種では、年に一度以上の健康診断を推奨します。飼い主さんが日常生活で注意すべきサインとしては、息切れ、活動性の低下、咳、異常な疲労感などがあります。これらの症状は心臓疾患の可能性を示唆する重要な指標となります。早期発見と適切な治療により病気の進行を遅らせ、ワンちゃんの生活の質を保つことが可能です。心臓疾患の見逃しを防ぐためには、飼い主さんの観察と定期的な健康診断が非常に重要になります。その2、運動後の過剰な水分摂取。運動後の過剰な水分摂取もワンちゃんの突然死につながる危険性があります。特に激しい運動の後に大量の水を一気に飲むことは体内の電解質バランスを崩し、水中毒や胃粘点といった重大な健康問題を引き起こす可能性があります。水中毒は過剰な水分摂取によって体内のナトリウム濃度が著しく低下し、脳浮腫を引き起こす状態を指します。胃粘点は胃が異常に膨張し、さらにはねじれることで血流が悪くなり、緊急を要する状態に至ります。運動後はワンちゃんが一気に大量の水を飲まないように注意し、小分けにして少しずつ水分を与えることが重要です。また、特に暑い日や激しい運動をした後は、ワンちゃんが適切に冷却できるように配慮し、水分補給を適切に管理する必要があります。飼い主さんが適切な水分摂取の管理を心がけることで、運動後の過剰な水分摂取による危険を回避することができます。その3、熱中症の早期発見。熱中症は、特に夏場にワンちゃんの突然死を引き起こす一因となり得ます。ワンちゃんは人間と違い、汗腺が発達していないため、暑さに対する耐性が低く、高温多湿の環境下での過ごし方には特に注意が必要です。熱中症の早期発見のためには、飼い主さんがワンちゃんの行動や体調の変化に敏感であることが求められます。熱中症の初期症状としては、過度の不安定な歩行、活動性の低下、嘔吐や下痢などがあります。ワンちゃんを熱中症から守るためには、暑い日には屋外での運動を避け、涼しい場所で過ごさせる、常に新鮮な水を利用できるようにする、湿度が高い日には、特に注意するなどの対策が必要です。また、熱中症の兆候を見逃さず、早期に対処することで、重篤化を防ぐことができます。ワンちゃんが熱中症の症状を示した場合には、迅速に冷却措置を行い、必要であれば、速やかに獣医師の診察を受けることが重要です。
その4、毒物の防止。ワンちゃんの突然死の原因として意図せず摂取してしまう毒物があります。家庭内や散歩中に接触しやすい危険物として人間用の薬、掃除用品、医療や殺虫剤、特定の植物などが挙げられます。毒物を防ぐためには、これらの物質をワンちゃんがアクセスできない場所に保管し、散歩中もワンちゃんが不審なものを口にしないよう注意を払う必要があります。ワンちゃんが毒物を摂取した疑いがある場合、早急な対応が必要です。摂取したものの種類や量、ワンちゃんの症状に応じて、速やかに獣医師の指示を仰ぐことが重要です。獣医師による迅速な治療により、ワンちゃんの命を救うことが可能です。飼い主さんが日常生活の中で毒物のリスクを理解し、予防措置を講じることで、ワンちゃんの安全を守り、突然死のリスクを減らすことができます。その後、適切な運動量の維持。ワンちゃんの健康維持において適切な運動量を確保することは非常に重要です。運動不足は肥満や関節疾患、心臓疾患など様々な健康問題を引き起こす原因となり得ます。反対に、過度な運動はワンちゃんに過剰なストレスを与え、怪我や健康への悪影響をもたらす可能性があります。適切な運動量はワンちゃんの年齢、健康状態、種類によって異なります。例えば、若くて元気な大型ワンちゃんは、高齢の小型ワンちゃんや健康上の問題を抱えているワンちゃんよりも多くの運動が必要です。飼い主さんは、ワンちゃんの運動が適切であるか定期的に評価し、必要に応じて獣医師と相談することが大切です。散歩、ランニング、フリスビーなどワンちゃんが楽しめるアクティビティを通じて運動のルーティンを確立しましょう。また、運動の後にはワンちゃんが適切に休息できるようにしてください。運動と休息のバランスを適切に保つことでワンちゃんの体調を整え、突然死のリスクを減らすことができます。その6、定期的な健康診断の重要性。ワンちゃんの健康を守る上で定期的な健康診断を受けることは非常に重要です。健康診断により早期に病気を発見し適切な治療を開始することができます。特に心臓疾患や腫瘍など症状が目立たないうちに進行する病気の早期発見には定期的な診断が欠かせません。また、健康診断ではワンちゃんの体重や歯の状態、血液検査などを通じて総合的な健康状態をチェックします。獣医師はワンちゃんの年齢や生活環境、遺伝的要因を考慮して個々のワンちゃんに合わせた健康管理計画を提案できます。獣医師との定期的なコミュニケーションを通じて飼い主さんはワンちゃんの健康に関する知識を深め、適切なケアを行うことができます。定期的な健康診断を受けることは、ワンちゃんの長期的な健康と幸福を守るために非常に効果的な方法です。その7、急激な体重変化への対応。ワンちゃんの急激な体重変化は潜在的な健康問題のサインであることがあります。体重が急に増加する場合、それは肥満、甲状腺機能低下症、またはその他の代謝異常を示している可能性があります。一方、急激な体重の減少は消化器系の問題、がん、感染症など、より深刻な健康問題を示唆することもあります。したがって、ワンちゃんの体重に異常な変化が見られた場合は、速やかに獣医師の診察を受けることが重要です。獣医師は、詳細な健康診断と必要に応じて、追加の検査を行い、体重変化の原因を特定します。そして、ワンちゃんの健康状態やニーズに応じた適切な食事計画や治療プランを提案します。
飼い主さんは、ワンちゃんの食事量や活動量を適切に管理し、獣医師の指示に従うことで、ワンちゃんの健康を守ることができます。急激な体重変化への迅速な対応は、ワンちゃんの健康問題を早期に解決し、突然死のリスクを減らす上で重要です。その8、電気製品やコードからの保護。家庭内にある電気製品やコードは、ワンちゃんにとって重大な安全リスクをもたらす可能性があります。かじる、引っ張る、またはこれらに絡まることで、感電や火災、怪我の原因となり得ます。特に、好奇心旺盛な若いワンちゃんや子供のワンちゃんは、電気コードをかじることで遊び感覚を得るため、飼い主さんは特に注意が必要です。電気製品やコードからワンちゃんを保護するためには、使用していない電源は抜いておく、コードをカバーするか、隠す、ワンちゃんがアクセスできない場所に電気製品を置くなどの対策を講じましょう。さらに、ワンちゃんが電気製品やコードに触れないようにするためのトレーニングも有効です。ワンちゃんに行けないというコマンドを教え、電気製品やコードに近づかないように奨励することが重要です。飼い主さんが日常的にワンちゃんの安全を確保し、適切な監視と管理を行うことで、感電や事故のリスクを大幅に減らすことができます。電気製品やコードからの保護は、ワンちゃんを突然死から守るための重要な対策の一つです。その9、適切な食事と栄養管理。ワンちゃんの健康と長寿には、適切な食事と栄養管理が不可欠です。バランスの取れた食事は、ワンちゃんを突然死から守る重要な要素の一つであり、特に、心臓疾患や肥満、糖尿病などのリスクを低減します。適切な食事は、ワンちゃんの年齢、サイズ、活動レベル、健康状態に合わせて調整する必要があります。例えば、高齢ワンちゃんには消化しやすく、栄養価の高い食事が、活動的な若いワンちゃんには、エネルギー需給に合わせた食事が求められます。獣医師と相談して、ワンちゃんの健康状態に合わせた食事プランを作成し、必要に応じて栄養補助食品を取り入れることが推奨されます。また、肥満を避けるため、食事の量と頻度にも注意し、定期的に体重をチェックすることが大切です。適切な食事と栄養管理により、ワンちゃんの体調を整え、突然死のリスクを減らすことが可能になります。その10、ストレス源の特定と軽減。ワンちゃんにとってのストレスは、健康への深刻なリスクをもたらす可能性があります。ストレスは、免疫系の低下を引き起こし、様々な病気のリスクを高めるため、ワンちゃんのストレス源を特定し、それを軽減することが重要です。ワンちゃんのストレスの原因としては、環境の変化、分離不安、過剰な騒音、不適切な社会化などが挙げられます。飼い主さんは、ワンちゃんの行動や環境を観察し、ストレスのサインを見逃さないようにする必要があります。ストレスを軽減するためには、安定した環境を提供し、定期的に運動や遊びの時間を確保することが効果的です。また、ワンちゃんとのポジティブな相互作用を増やし、安心感を与えることも大切です。必要であれば、プロのドッグトレーナーや行動カウンセラーの助けを借りて、ワンちゃんのストレス対処法を学ぶことも一つの手段です。ワンちゃんのストレスを適切に管理することで健康を守り、突然死のリスクを減らすことができます。その11、遺伝的要因への理解と対策。ワンちゃんの突然死には遺伝的要因が影響を与えることがあります。特定の犬種は遺伝的に特定の健康問題を抱える傾向があり、これらの病気は突然死のリスクを高める可能性があります。例えば、大型犬種は心臓疾患のリスクが高く、ダックスフンドやシーズーなどの犬種は椎間板ヘルニアになりやすいとされています。
遺伝的要因への理解と対策は、ワンちゃんの健康管理において非常に重要です。飼い主さんは、犬種特有の健康問題について知識を深め、予防策や早期発見のための対策を講じる必要があります。これには、定期的な健康診断の受診、適切な栄養と運動、犬種特有の病気に対する早期の介入が含まれます。遺伝的要因への適切な対応により、ワンちゃんの生活の質を向上させ、突然死のリスクを減らすことができます。その12、緊急時の対処法と早期治療。ワンちゃんが緊急の健康問題に直面した場合、迅速な対処が命を救うことがあります。飼い主さんがワンちゃんの健康に異常を感じた場合、即座に対応することが重要です。これには、ワンちゃんの症状を正確に観察し、必要に応じて獣医師に連絡することが含まれます。特に、呼吸困難、意識の喪失、過度の嘔吐や下痢、急激な行動の変化など、重篤な症状が見られる場合は、すぐに獣医師の診察を受けるべきです。緊急時の対処法を知り、早期に適切な治療を受けることで、ワンちゃんの命を守ることが可能になります。獣医師との緊密な連携と、ワンちゃんの健康に関する知識の向上は、ワンちゃんを突然死から守るために不可欠です。緊急時の迅速な行動と早期治療により、ワンちゃんの生存率を高め、健康で幸せな生活を送るための最良のチャンスを提供できます。ワンちゃんの突然死は深い悲しみをもたらす出来事ですが、適切な予防策と注意深いケアによって、そのリスクを減らすことが可能です。この動画で紹介した健康管理のポイントや、定期的な獣医師によるチェックが、ワンちゃんを守るための重要なステップです。ワンちゃんとの時間は貴重で、予期せぬ別れを避けるためにも、今日からでもできる対策を実践しましょう。安全で健康的な生活を送ることが、最も大切な愛情の表現です。このチャンネルでは、今後もワンちゃんの大切な情報を発信していきますので、ぜひチャンネル登録をお願いいたします。では、また次の動画でお会いしましょう。